どうもこんにちは。当チャンネルの横島です。今日は何をするかというと、ここにね、このカルピスウォーターがあるわけですよ。で、コップです。透明な。そして新聞です。新聞で、今日はこんな用意して何をするかというと、今日はですね、東海オンエアさんが発明したくしゃミルクチャレンジをやりたいと思います。なんでくしゃミルクチャレンジなのにミルクじゃなくてカルピスなんだ。いいじゃないですか。白くて乳製品で同じなんだから。というわけで、家に牛乳がなかったっていう言い訳なんですけども、はい。ということで今回はくしゃミルクチャレンジの内容は一緒で、牛乳じゃなくてカルピスでカルピスチャレンジです。でやっていきましょう。説明すると、もしかして見てない人もいるかと思うので説明すると、この飲み物を口に含んでティッシュでトゥルトゥルってやったやつを鼻に突っ込んでくしゃみして、口からそのカルピスが出なかったら勝ちっていうゲームです。でやっていきましょう。まずね、ここね、今撮影しているとこはね、ベッドなので、ちょっと新聞をね引きます。新聞を引きます。はい、新聞が引きました。でやってみましょう。ちょっと待って、ティッシュを持ってきます。ティッシュを取ってきました。すいませんね。はい、ティッシュをこんなようにちょっととんがらせます。普通にまずくしゃみしてみましょうか。止まらん。はい、こんな感じでくしゃみするので、ではやっていきましょう。カルピスを入れます。はい、まず口に含みます。ダメですね。こんなんじゃ終わらないのになっちゃいますよ。我慢しますよ。できません。汚くなってすいません。美味しい。今回はね、失敗という結果になったんですけど、またいつかやって成功させたいと思います。ほな、バイナラー。